また強くなっちまったな。こしゃくな。その一撃に覚悟。かの者を守る盾となる。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。
私を倒したところでもう遅いわ。すでにボーゼル様は闇の力。どういうことだ？王子、カオスが復活。間違いありません。レディ様、どうした？階段が。迷っている暇は。私の魔力をもってすれば、こんなものです。ニコリスを倒し、神殿最深部へとたどり着いたレディンたち光の末裔。しかしすでに混沌の象徴。見守っていてください。強くなりすぎちゃったかしら。新たな魔法でお助けいたします。足手まといになるわけにはいかんからな。この力でこれまで以上に王子に尽くしましょう。早速力試しといくか。